たった4人の参加者が100人へ。すべてのことについて感謝しなさい。テサロニケ人への手紙第1、5章18節。私がいた教会では、夏になると毎年キャンプをしました。公共の青年の家などを使い、とても安くしていました。ところがある年、長崎県の硫黄島にある素敵なホテルでしようということになり、100人ぐらいの部屋を予約しました。4人の青年スタッフたちは、毎年たくさんの人が来るので、楽しみにしていました。ところが、募集の締め切り日が来たとき、申し込んでいたのはスタッフの4人だけだったのです。彼らは慌ててホテルに問い合わせました。キャンセルをしようとすると、夏のシーズンの時なので、とても高いキャンセル料がかかることが分かりました。その値段を聞いたとき、責任者の20代の青年は頭が真っ白になったそうです。彼らは最初、お互いを責め合っていました。でも、思い出したのです。聖書の言葉を。すべてのことに感謝しなさい。神は、神を愛する者のために、すべてのことを働かせて、益としてくださる。それで4人は、教会にあった狭い祈祷室に入り、扉を閉めて感謝を始めました。彼らは泣きながら感謝し、喜び踊り始めたのです。心から真剣に感謝し、踊りました。もし誰かが見たら、気違いと思われたかもしれません。その祈祷室から出てきたとき、彼らの心には平安と喜びがありました。そして奇跡が始まりました。その日、翌日から参加応募者が殺到してきたのです。長崎、九州はもとより関西や東北からの参加者が来ました。気がつけば予約していた100人は満たされ、赤字ではなく黒字になっていました。キャンプの最後のアンケートには、よかった、楽しかった、また来年も来たいとみんな笑顔で帰っていきました。あなたが絶体絶命に追い込まれたとしても、あなたを愛して、すべてのことを働かせて、益と最善としてくださる方がおられます。あなたがこの方を信じて感謝するとき、奇跡の手が動き始めます。あなたも彼らが信じていたイエス・キリストを信じて感謝をしてみてください。きっと、神の手を見て驚くことでしょう。あなたはイエス・キリストに愛されています。